ゴミになったのブーちゃん。ゴミになった。ゴミあんたゴミ袋の中入って。ゴミですか。ゴミね。ぶっちゃん。ぶ。じゃあ。ゴミですか。ゴミになりましたか。あ、トラも来た。でもトラもゴミになるね。あんたそれゴミ箱よ。ゴミ箱がいいとぶっちゃん。ゴミ箱がいいとね。なんね。ゴミになったなあ、ぶっちーは。もうずっとゴミにはなさいね。ね。ゴミにはなさい。もうゴミ箱になってきません。ね。かわいい。出る？どうがぐるぐる言うと。いや、ぐるぐる。ぶっちゃん。でね、あんたほら、ぶる下げよう。顔、ちょっと取って。ちょっと取って。ほら。なんでこの格好は。ねえ。お母さんに加えられたって思っとってね。お母さんに加えられた。うん。メロメロですね。あら、ママじゃねえぞ。